私がまだ15歳だった、あの夏の終わり。私たちは灰色に光る塔の下で出会った。それは一人ぼっちだった私の世界を大きく変え、そして彼女と一緒にいた束の間の時は私自身を大きく変えた。今でも昨日のことのように思い出すことができる。夏の名残を残した息苦しい空気、風の中なびく彼女の銀の髪、白くて丸い月。